はい。はい。3番さん、おしんこご飯あります？あれじゃもっとね、匂いのない肉もあるんですけど、それだとつまんないので、ラムの香りは残りつつ甘みがあってっていうお肉をうちは使ってるんですけど。北海道物産展ですやつバイヤーっていうやつやってました。結構北海道でこういった食事とかいろんなところでジンギスカンの食べる機会多かったんですけど、生でも食えるぐらいの鮮度の良さなので、いや本当に北海道とかでもに比べても美味しいと思います。本当にマジで。残念ながら去年の9月に倒れて、でそのまんま亡くなっちゃったんです。大将が考えたものっていうのはオリジナリティがあるものが多いので、やっぱりその創業者が考えた基本的なものっていうのはずっと引き継いで残していきたいなっていう気持ちはあります。なかなかいい物件がなくて、でたまたまここ紹介されたんですけど、大きい窓ついてるので開放的だし、でいいねってことでここを一発目で決めたんですよね。で、ちょうどこちらの方側だったら、西口のこっちの方だったら会社帰りの人とかが多いので、もともとはね、会社帰りのねサラリーマンの方とかなんかの憩いの場みたいな感じで、カウンターだけの小さい店にしたいっていうのがあったんですよ。だからちょうどいい場所だったんですし、ちょうどいい物件だったんですよ。オーストラリア産の肩ロースの肉しかうち使ってないんですけど、冷凍ずっとかけてないので、オーストラリアからいい感じで熟成されて持ってきて、でちょうど食べ頃みたいな感じのお肉を使ってます。で現地冷凍のやつとかもう少し安く仕入れができるんですけど、チルドのやつだとちょっと仕入れ値高くなっちゃうんですけどね、その分でも美味しいですよね、やっぱりね。もっとね、匂いのない肉もあるんですけど、それだとつまんないので、ラムの香りは残りつつ甘みがあってっていうお肉をうちは使ってるんですけど。営業中に使いやすいように1本ずつ空気抜いて袋詰めにして、店をオープンする前に、その当時は東京で羊の肉を扱っている業者さんがほぼなかったんですね。なので向こうに行って小さいフライパン持って肉屋さん回って 100g その場で買って焼かしてもらって、で何軒か回ってここの肉がいいっていうことで見つけてきたところなんですね。でそこの肉屋さんとずっと契約して生でも食べれる肉なので、お客様にね焼いていただく時もレアでは食べられますので、お好みの焼き加減で焼いてくださいって言ってご案内してるんですけど、結構旅行とかでね、東京の方が北海道旅行行ってジンギスカン食べた後に匂ってそんなに好きじゃないみたいなね、そういう方とかも多かったと思うんですけど、これだったら東京の方にも受け入れられて、ジンギスカン苦手だと思ってた方
美味しいって言ってくれるんじゃないかって言って話してやってはいましたけどね。本当に自分で言うのもなんですけど、お店作った時はうちのジンギスカンマジでうまいと思ってましたから。これはね、お客さんがね、お好みでタレに使う、入れてもらう薬味の補充、フライドガーリックと唐辛子です。いらっしゃいませ。幻の夜にしか現れない猫。お肉の方レアでお召し上がれますので、お好みで焼いて召し上がってください。野菜こちらで混ぜますので、そのままで大丈夫です。はい。お待たせしました。まず最初にいらしていただいたらジンギスカンとして食べていただくお肉は人数分の提供させていただくのだけは決まってるんですね。あとはお好きなものを追加で注文していただくという感じになります。両津をやってる。両津をや。はい、野菜混ぜます。絶対やったことある。おや。何がいいか分かんないから意味なかったかな。はい、じゃあこちらがね、たたきです。コーンサイズになってます。予約してやるっていうのは非常に面倒くさい。いけるわ。全然やかんでも。やかんでも全然いけるよ。ちょっと焼いて。美味しいですね。ありがとうございます。びっくり。ジンギスの匂いがなくてですね、よく羊はマトンとか匂いがあるって言うんですけど、匂いなく美味しくいただけますね。で、赤身でヘルシーで、うまいですね。ありがとうございます。いや、ということで、馬肉とか、ちょっとタンパク質の高いですよ、馬。あ、そうですね。むっちゃうまいですね。羊の肉はね、低カロリーで高タンパクだからいいと思います。やっぱスーパーとか買うと匂いがやっぱあって、全然いける。ありがとうございます。皆さん言われますよ。皆さん言われますよ。いや、もうそう言っていただけるのが生きがいでやってますから。毎日聞きたいです。ありがとうございます。お、すげえ。すげえ。すごいね。いや。これいいな。すごいですね。なかなかこうブロックでラムを焼くなんてないですよ。で、北海道物産展ですやつ、バイヤーつやつやってました。結構北海道でこういった食事とかいろんなところでジンギスカン食べる機会多かったんですけど、肉も本当美味しいですし、ね、生でも食えるぐらいの鮮度の良さなんで、いや本当に北海道とかでもに比べても美味しいと思います。本当にマジで。おろしポン酢、ガーリックバター、タコスソースありまして、タコスソース大将がちょっと変なやつだったのでそれでスライスするだけじゃなくってうちの肉だったらああいう感じでブロックで出してでサイコロカットしてってやっても美味しいんじゃないかっていうのでズボッと大きい肉ボンと切って出したのが最初なんです。それが結構こう人気が出て。そうするとライスの最後に
そうですね。ああ、付き合い長いんだろうなと思はい、って。いいですね。頼りにしてるスタッフで。エモいっていう。でも、そうそうそう。お客様がね考えたんです、うちのハンバーグは。その当時やってたユッケがあったんですけどね、それで常連さんの方が最初半分ユッケとして食べて、でもう半分叩いてって言って、で自分でジンギスカン鍋の上でハンバーグ作って焼いてたんですよ。でそれで大将が結構こう頑固親父系のタイプだったもので、お客様に対しては面白い人だったんですけどね、勝手に変なことされると怒り出しちゃう人だったので、大将がいない日にそのハンバーグをやってたんですけど、そろそろいいかなと思って大将と私と2人店に立ってる日にその方が来た時に「今日もハンバーグやってみる?」って試しに言ってみたら、そうしたら大将がおハンバーグいいなってことになって、で本格メニュー化になったんです。すごい肉汁だ、これ。2番さんがマスターです。今回はトッピングと一緒にホテル泊まって。トッピングにガーリックバターを選んでいただいた方の場合は、少しハンバーグ残していただいたら最後にバターライスができますよっていうご案内です。あとトッピングにタコスソースもあるんですけど、それを選んだ方はタコライスが作れます。きゅうりはい、お待たせしました。私はガーリックライス食べたんですけど、とってもお焦げがあって美味しかったですね。で私的には一番最後はタレが残るじゃないですか。でそのタレとほうじ茶割って最後スープかお茶漬けができるんですけど、最後にお茶漬けにして食べるのが私は好きなんです。一番最後は15個が頑張ればなんとかなくなる。本当はね美大志望だったんです。私札幌で一浪して、で2浪目は東京でしようと思って出てきたんですね。2浪目の学費は出してもらえなかったので、こっちでアルバイトをしなくちゃいけないと。でたまたまおばがやっていた仕事っていうのが寮生さんとかに派遣されるコンパニオンだったんですよ。でそれで私もそのアルバイトをやり始めたんですね。でそしたらなんか私絵描いてるよりなんかこう接客業の方が好きかもしれないと思ってでそれでそっちの道に入っていったんですよね。この後ホステスになったわけですよでそれで大将がいるお店に入ったんですよね。大将はその時はねカウンターのチーフだったんです。大将からちょっとラブレターをもらいまして、でそこからお付き合いが始まった感じです。本当はね一番最初はあれだったんですよ。私と2人でするわけじゃなくて、ジンギスカン屋をね大将のお友達がいたんですけど、その大将と友達が2人で半分ずつ出資してなんかやろうかっていう話をしてたらしいんですよね。何の店やろうかなっていうのを決めるのに、私の実家に大将とよく帰ってたので、ジンギスカン屋さんとか食べに行った時に、そういえば東京ってジンギスカン屋さんないよねってことで、じゃあジンギスカン屋さんにするかってことになってジンギスカン屋になったんですよ。で店をやることになったんですけども、そのお友達は何しろ飲食店の経験は一切ないので、全部大将と私の方でいろいろタレ作ったりとかで、大将は料理人なので作れるわけですよ。でなんだけどそのジンギスカンのタレ味っていうのは大将東京の人だからいまいちわからないので、大将が作ったタレを私が味見して、でもう少しこういう風にしてもう少しこういう風にしてって言って出来上がったのがこのタレなんですけど、
ちが7月オープンだったんですけど、7月のね、まあそうね、半年経たないぐらいかなぐらいの時にはあってジンギスカンブームだったんですよ。でもうラッキーだったんですよね、これね。でそれでジンギスカンブームになって、ですごかったですよ。その時はもう階段の下まで並びました、お客さんが。で2人で営業してるのでかなりハードでしたね、これね。お家でも一緒、店でも一緒になると結構衝突が出てきて結局別れたんですけど、でかえって別れた方がうまくいった感じだったんですけどね。お友達だっていうかパートナーっていう感覚でね、で関係が良くなったんですけど、でそれでまあ10年前ぐらいに大腸がんで倒れて入院して手術して、で、まあ、手術1回成功したんですけどまた再発してっていうのでずっと弱い抗がん剤をやってたんですけど、残念ながら去年の9月に倒れて、でそのまんま亡くなっちゃったんです。肉切れるのがね、その時私しかいなかったので、私結構ね、あの時はね結構平気で十何連勤とかして出てましたね。その大将が考えたものっていうのはなんだろうな、オリジナリティがあるものが多いので、それでもうずっとその古くからのお客様なんかも気に入ってずっと注文し続けていただいてるし、でやっぱりその創業者が考えた基本的なものっていうのはずっと引き継いで残していきたいなっていう気持ちはありますね。はい、3番さん、おしんこから一口。あとハンバーグです。はい、じゃあハンバーグ乗せておきます。それで機械合うなら入って、なんか仙台でそれから長岡の店と当日の奈良のっていうのがあったんです。今度それもですね。じゃあ、だから同じぐらいの人気だ。今後ね、少しずつ店舗増やしていきたいと思ってるんですけど、例えば店舗がどんどん増えていってもこう基本的ななんていうんですかね、アットホーム感があって、でもって美味しいものを美味しく提供して、でなおかつ楽しんで食べてってもらう、でまた美味しかったよ、また来るねって言って帰ってもらうっていうのがちょっと頑固親父系でちょっとダメだった方もいっぱいいるんですけど、お客様の中ではね。だけど大将のファンもたくさんいたんです。でそれで、まあ、そういうポリシーなんかはずっと引き継いで、今いるスタッフの成功してってもらいたいので、今いるスタッフもリッチになってもらいたいと思うし、でそこら辺はずっと守りつつ、ちょっとずつ店舗展開だったりとかはしていきたいなと思ってます。